こんにちは、北谷です。築50年住宅リフォーム DIY。 庭のもみじが鮮やかな赤色になってきました。年を重ねたからか、昔は何も思わなかった自然の変化に心動かされます。今回は残りの石膏ボード張り、そして壁に穴を開けていきます。石膏ボードを丸ノコでカットすると粉塵がすごいので、マスクは必須です。カットした断面はしっかり面取りしておきます。こうすることで次のパテ塗りがきれいに仕上がるようです。コンセントボックスは50年前のものを流用します。コンセント自体は新調するので取り外しておきます。ボックスの位置を確認して石膏ボードに穴を開けていきます。DIY をやっていて寸法通りはまった時は気持ちいいです。残りの石膏ボードを一気に貼っていきます。短い間ですが、暑くも寒くもないこの時期が一番作業しやすいです。ただカメムシが多いので網戸は必須です。そしていよいよ壁に穴を開けていきます。まずはエアコン用の穴開け。説明書を参考に穴を開ける位置に印をつけます。ドリル用の自在切りで65ミリの穴を開けます。壁と石膏ボードの間に隙間があるので別々に穴を開けます。最後の外壁はエアコンを取り付けるときに貫通させます。続いて薪ストーブの煙突用の穴を開けます。リビングの中央から煙突を外に出して屋根の上まで引っ張ります。煙突を通すためにメガネ石という真ん中に穴の開いた石を設置します。メガネ石のサイズは330ミリの正方形で、一般的な住宅の柱の間隔になります。仮に開けた穴から柱を探り、大体のメガネ石のサイズで穴を開けます。
ところがここで問題発生。なんと鉄骨の針が通っていました。これではメガネ石を設置することができません。一縷の望みで逆側を探ってみますが、こちらにも針がありました。薪ストーブ設置を諦めかけましたが、針の間に入りそうだと判明。柱も壁を固定しているだけなので、メガネ石で支える方式で挑戦します。断熱材を取り出して詳細の寸法を確認します。1x4 材でメガネ石を固定する枠を作ります。予想通り柱に負荷がかかっていないのでメガネ石で支えられそうです。針をギリギリかわしてメガネ石の枠を設置することができました。こちらも最後の設置まで外壁は残しておきます。最後の石膏ボードを取り付けたら完成です。もともと2部屋の和室だったスペースが1部屋になりました。こちらがエアコン設置スペース、電源ケーブルも引き回してあります。そしてリビングの中央には薪ストーブを設置予定。思い描いていた部屋が徐々に形になってきました。完成までもうひと踏ん張り。次回は石膏ボードの間にパテを塗っていきます。初めての経験なのでうまく塗れるのでしょうか。それではまた。